三角シャドウのガイドラインを作るために先にアイラインを描いていきます。アイラインは黒を避けてピンクや赤みの混ざったようなカラーとかブラウンが混ざったような締め色系のカラーを使っていきます。黒ってすごい強い印象を与えてめっちゃ目立つプラス、漆黒みたいな黒って、顔にない色なので少し人工感のある印象を、与えると思っているんですよ。今回は人工感を避けてこの抜け感っていうのをね作っていきたいので、黒ではなく締め色系のカラーでしっかり盛りつつ抜け感っていうのを作っていきます。そして今回アイラインは横に細く長く引いていきます。跳ね上げもせず垂れさすもせず横に伸ばしていくっていうのがポイントです。今回はアイラインを元にこんな感じになるように三角シャドウを描いていきます。こうすることでね、目が丸っぽい形から少し平行四辺形に見えるようになるんじゃないかなと思ってます。ソフエリさんって大人顔でありながら丸みもあって、柔らかい印象があるので、今回鼻を丸くした分アイメイクは少し横長で直線っぽい印象をプラスしていきます。そうすることでね、大人っぽさを残しつつも柔らかく上品で綺麗な印象を作れるんじゃないかなって思ってます。完成。